皆様こんにちは、韓中国です。9月1日より実施された教育監督と説明責任の措置によると、14万人の監督者が学校に駐在することになり、密告を助長するのではないかと懸念されています。中国共産党教育部は9月1日より教育監督と説明責任の措置を実施しました。全国で採用された14.7 万人の監督者は、学校塾の不法運営、規格外研修、過大な学費徴収、教師の重大な不祥事、生徒のいじめなどを含む学校教育におけるコンプライアンス違反案件を処置することができます。さらに当事者に対する事情聴取、処分、さらに司法機関への引き渡しもできます。時事評論家の方言氏によれば、この教育監督制度は主に教師を対象としています。教育現場の厳しい監視の下で、教師は自由に授業ができなくなります。また監督者の権限乱用は避けられないといいます。同氏は、教育監督制度は以前の告発システムよりさらに厳しくなっているとの見解を示し、専門の監視員を教育機関に置くことで教師を監視、管理、コントロールする、想像力の発揮が許されず、厳格な管理、そして厳しい処置からなる上から下までのシステムが形成され、教育人材の育成、特に自立した人格や思考の育成に悪影響を及ぼすだろうと指摘しました。ご視聴いただきありがとうございました。よろしければ高評価とチャンネル登録をお願いいたします。